ハムスターは実は化け物だよ。可愛さに癒されてる。その無知が今夜惨劇を招くかもしれない。実はあいつら平気で共食いする。理由はストレスや栄養不足。スイッチが入ると表変するんだ。昨日まで仲良く寝てたのに朝起きたらもう頭がない。そんな地獄が普通に起きる。でもこれ残酷な生存戦略。育てきれない命を自分の栄養にして生き延びる冷徹なサバイバリストなんだ。見た目は天使、中身は鬼。ハムスターの衝撃行動他にもある。コメント欄で全部教えて。次のヤバい動物は